にちは、ぴょんです。しんしんと降り積もる雪、静寂の午後。2月上旬の秋田に参りました。みちのくの小京都として名高い角館からさらに山奥へ入ったこの角谷地区は角館よりも古く800年の歴史を持つ城下町。古き良き日本の原風景が今も大切に守り続けられています。本日お世話になるのは角館山荘わび桜さんです。42,000坪もの広大な敷地に客室はわずか10室のみ。まさに大人のための究極の隠れ家と呼ぶにふさわしい場所です。宿名は古山の岩根に伏せるわび桜という一種から。建物に一歩入るととても暖かく、一気にリラックスした気持ちになりました。お迎えしてくださったスタッフの方も全員丁寧で、心からくつろげる良い雰囲気が漂っています。母屋はお隣の岩手県雫石から移築された築200年のかやぶき古民家。このエリアにあった角谷城は1228年に戸沢金森により築城されたのですが、岩手県雫石はその戸沢市発祥の地です。オーナーは地元角館出身でお米屋さんの一人っ子として生まれました。物心ついた頃からご両親は共働きでご家族3人で旅行をしたことがなかったそうです。その後、お母様が急逝されたことで親子3人で旅行したいという思いは叶うことがありませんでしたが、もしお母様が今でも元気だったらご両親を連れて行きたいような温泉宿を作りたいと、ここに宿泊施設を建てることを決めたそうです。チェックインは15時。温かいビワの葉茶と料理長をお手製の和菓子でお迎えいただきました。角館エリアは日本国内有数の豪雪地帯で、降り積もった雪は人の背丈を優に超えています。今回予約したのは日本の伝統美が息づく和室のお部屋です。料金はこの動画の最後に発表いたしますので、お部屋とお食事、館内施設やサービスなどの内容からいくらか予想しながらご覧くださいませ。客室の価格帯は2つあり、和室は価格が低い方のお部屋です。本間8畳、寝室6畳、ソファースペースで構成されています。占有面積はテラスまで含めて70平方メートルです。この客室の他には同じ価格で寝室が洋室とベッドタイプの和洋室と97平方メートルの占有面積を持つダイニング付き和洋室があります。角館は山桜の樹皮を使った伝統工芸、樺細工で有名です。お宿の随所に地元の伝統工芸品が取り入れられています。寝室にはすでにお布団が心地よく整えられていました。スタッフの方に上げ下げをしていただく必要がなく、滞在中いつでも好きな時にゴロゴロできるのが魅力です。
目線の先にはソファーのあるリビングスペース。フローリングは桜の木です。この辺りでは11月下旬から雪が降り始め、特に1、2月は雪深い時期です。今回は雪深いところで雪見風呂を堪能したかったことと、秋田の冬の名物であるきりたんぽ鍋を食べてみたく、この時期にこの場所へ来ることを決めました。客室内のドリンクとお菓子はすべて追加料金なくいただけます。秋田と青森にまたがる世界自然遺産白神山地のミネラルウォーター、コーヒー、紅茶、緑茶、郷土菓子のもろこし。冷蔵庫の中には生もろこし、緑茶とビールが入っていました。もろこしとはいった小豆の粉とお砂糖からできたお菓子で、素朴な香ばしさと甘さがあり、お茶やコーヒーのお供にぴったりでした。器やカトラリーにはお宿の名前にも入っている桜が多く使われています。角館は東北三大桜の名所の一つです。今度はバスルームを見てみましょう。高貴な石をくり抜いて作られた洗面ボウル。その横には大祭に必要なものがアメニティとして用意されています。木箱の中に歯ブラシ、ヘアブラシ、櫛、シャワーキャップ、紙ゴム、コットン、綿棒、カミソリ、シェービングフォーム、石鹸。基礎化粧品はナリス化粧品の最高級スキンケアライン、マジェスタの拭き取り化粧水、化粧水、保湿ミルク、メイク落としです。ドライヤーはシャープ。タオルは今治の高級ブランド、ホットマンの1秒タオルが採用されています。軽くて吸水性が良く、触り心地が抜群でした。タオルウォーマーにかけてポカポカにしておけるのが嬉しいです。シャワーは想像の3倍くらいの超強水圧で良かったです。大人が心ゆくまでくつろげる理想の温泉宿を作りたいとオーナーの思いから始まったお宿作りですが、まずはじめの問題は温泉を掘り当てられるかどうかでした。そもそも温泉とは日本の温泉法で詳しく温度や成分などの定義が決められています。液体が出てきたとしても温度や成分が基準に満たないと温泉とは言えないわけです。温泉空作にかかる費用は2007年当時の金額で1メートル10万円。紆余曲折、苦労はありながらも高温なことに質の高い温泉が湧き出しました。お湯の注ぎ方も非常に良い仕組みで、下から新しいお湯が出て逆側の上から古いお湯があふれるようになっていますので、より新鮮な温泉に浸かり続けることができます。クローゼットの中を見てみましょう。浴衣と帯、旅靴下、防寒用の羽織、心地よい生地のパジャマ、吸水性の良いホットマンのガウンが置かれていました。お化粧室はとても広々していて清潔感があります。お化粧室の中にも暖房があり、暖かく快適でした。トイレは TOTO のネオレストです。夕食前に貸し切りの露天風呂を予約しました。
こちらで堪能できる温泉の恵みについて紐解いてまいりましょう。ここわび桜山で湧き出している温泉は、その名も角館秋田美人温泉。泉質はアルカリ性単純温泉です。特筆すべきはその高いアルカリ性で、pH 値は 9.5 という極めて高い数値を誇っています。アルカリ性のお湯は肌の古い角質を優しく落としてくれるクレンジングのような働きがあると言われ、まさに美人の湯と呼ぶにふさわしい柔らかな肌触りが特徴です。そして何より嬉しいのは、この豊かな恵みが源泉かけ流しで提供されていること。一切の循環を行わず、常に新しく清らかなお湯が湯船を満たしています。無色透明の癖がないお湯で長く入っても湯あたりせず、体の芯からじっくりと温まることができました。温泉に入ってゆっくりと過ごす午後は何者にも代え難い贅沢な時間です。夕食はダイニングにある半個室でいただきます。こちらのお料理は東京のミシュラン一つ星の日本料理店分徳山さんが監修されています。秋田県は言わずと知れた米どころで、美味しい日本酒も豊富に揃っています。今回は2泊するため、1日目と2日目で変わる内容も必見です。まずは座付きよどまる大根の田舎煮から。お出汁がしっかり染み込んだ大根にお揚げと湯葉の優しい食感が重なります。続いては目にも鮮やかな前菜の盛り合わせです。一番左から生クラゲの鬼あえ、干し柿で柚子を巻いた柚子柿、菜の花のからし浸し、黄色い器はそば豆腐、お隣は牡蠣の有馬煮、大綿の酒と生湯葉と甘エビを合わせた一品、ゆり根と魚卵を合わせたすずらんあえ。お作りは3種類です。皮目をさっと炙り焼き霜にした島味、旬を迎え脂が乗った寒ビラメとその縁側。器に入っているのは湯葉こんにゃくです。焼き物は秋田牛の味噌湯あん焼き。手前にあるのは柚子胡椒と白味噌、マヨネーズ、ヨーグルトを合わせたソースです。そしてお次はシー魚、冬の秋田に来るからには絶対に食べたかった最も有名な郷土料理、きりたんぽのお鍋です。比内地鶏から取られた旨味のあるお出汁に比内地鶏の実とお野菜、きのこが入っています。お食事の締めくくりはホクホクとしたむかごのせいろご飯。赤だしと香のものもほっとする日本の味です。最後は優しい甘さの豆乳プリンと季節の果物でコースの余韻に浸ります。丁寧なおもてなしと厳選された旬の食材たち。安らぎの滞在にふさわしい安心できるお料理でした。私は今回、人生で初めて秋田を訪れたため、改めて秋田県についていろいろ調べてみました。渋谷で有名な忠犬ハチ公、実は秋田県大館市生まれの秋田犬だったこと、ご存知でしたか？日本で一番深い湖はすぐお隣にある最深部423メートルの田沢湖。
きりたんぽはもともとたんぽという棒状の食べ物をお鍋に入れるために切ったことからきりたんぽという名前になりました。おはようございます。夜の間も雪はしんしんと降り続け、積もった雪が厚みを増しています。朝食も昨晩と同じダイニングでいただきます。お目覚めのドリンクは蜂蜜と柚子、黒酢と豆乳の2種類。酸味は控えめで甘くて飲みやすいです。ぐつぐつと火にかかっているのは豆乳仕立ての湯豆腐。手前のお薬味とポン酢でいただきます。彩り豊かな小鉢の数々。少しずついろいろなお料理をいただけるのが嬉しいです。ご飯はおひつに白いご飯とお膳に茶がゆがあります。湯気が立ち上るえのきのお味噌汁。青菜のおひたしや煮物など体に優しく栄養たっぷりの品々です。焼き魚はしっとりと焼き上がった銀だらの西京焼き。どれも美味しくいただきました。水菓子はフルーツとヨーグルト。丁寧な和食に心も体も満たされました。本日も貸切風呂を予約しました。やはり人間が一番癒されるのは自然の中でゆっくりすることだなぁと思います。あとはエッセンスとしてその土地の歴史を知ると旅行がより楽しくなります。秋田県、そしてみちのくの小京都と称される角館は厳しい自然環境の中で独自の武家文化と交易の歴史を育んできました。この辺りでは約3万年前の旧石器時代から人が狩猟採集をしながら移住生活をしていたと考えられています。縄文時代になると人々は村を作り定住しました。ここ仙北市では縄文時代の土器や石器など多くの遺跡が出土しています。時計の針を西暦800年代へと進めましょう。大和政権の北進により柵が築かれ、北東北支配の拠点となります。西暦1200年代に入り、鎌倉の世となると、武士が土地を支配する時代が幕を開けます。この地の先駆者となったのは戸沢氏でした。彼らが選んだのは、峻健な山に守られた自然の要塞、角谷地区。1470年頃に築かれた角谷城は、約400年にわたり、この地域の政治と軍事の心臓部として、武骨な中世の風をまとっていました。戦国時代の末期になると、戸沢市は拠点を山深い角谷からより広大な平野を見渡す角館へと移します。今日私たちが目にする角館の美しい街並みが産声を上げたのは1600年代のことでした。ここから角館は雅な文化の花開く小京都へと変貌を遂げます。京都からこし入れした姫君がもたらした苗木は、やがて街を彩るしだれ桜となり、黒塗りの板塀と見事なコントラストを描き出しました。
江戸中期には解体新書の挿絵で知られる秋田蘭画などの知的な文化もこの地で醸成され、武士の規律と公家の華やぎが融合したのです。数万年の時間が地層のように積み重なった町、角館と角屋。今私たちが歩くその足元には、数字だけでは語り尽くせない人々の祈りと誇りの物語が静かに息づいています。2泊3日の温泉旅、2日目はどこへも出かけない贅沢を。ただ気の向くままに何度も湯船に浸かり、心ゆくまで羽を伸ばします。湯煙に包まれながら何もしない幸せをかみしめる至福のひとときです。旅のもう一つの楽しみ、お食事の時間となりました。幕開けは温かな座付きから。タラの尻尾蒸しにとろりとしたビミあんが重なり、胃腸を温めてくれます。彩り豊かな前菜には冬の宝物が並びます。昨日とお料理をすべて変えていただけていて嬉しいです。タラの白子とぶどう豆。たけのこの土佐煮と菜の花のおひたし。手長エビのつや煮としゃぶりにした赤なまこのこのわたあえ。ホタルイカの沖漬けと雪大根です。お作りは寒ビランメのお酢作り。ぼやくみを巻いて赤おろしとポン酢でさっぱりいただきます。続いて香ばしい香りとともに焼き物が運ばれてきました。寒ぶりの山椒味噌焼きと比内地鶏の塩麹焼きです。シー魚は冬の定番かぶら蒸し。ハタとエビ、銀杏やゆり根など食材がゴロゴロと入っています。ピリッとしたわさびと艶やかなべっこうあんが好相性でした。締めくくりはホタテ貝と蒸しウニが入った贅沢なせいろご飯。赤だしのコクとお漬物の酸味も良いハーモニーを生んでいます。最後は季節の果物と柚子のソルベで爽やかにコースの終了です。今日は本当にのんびりできて、最近溜まっていた疲れが回復しました。おはようございます。本日で3日目となり、最後の朝。お宿の周りに広がる静謐な雪景色が目に飛び込んできます。温かい朝食が湯気を立てて並んでいます。色とりどりの小鉢に盛り付けられた和食が並び、まるで芸術ですね。旬の地元食材を少しずついろいろ楽しめるのは、こうしたお宿ならではの贅沢であり、泊まる楽しみの一つですよね。お粥やお出汁の効いたお味噌汁を一口いただけば、眠っていた体がゆっくりと優しく目覚めていくのがわかります。外の静寂な白銀の世界とは対照的に、テーブルの上は色彩豊かで、まるで春が訪れたかのような華やかさ。季節の恵みをいただき、一日の始まりを慈しむ。忙しい日常を忘れさせてくれる、まさに至福の時間です。
お部屋に戻り、最後の闇を心から癒される2泊3日となりました。冬の秋田おすすめです。アクセスについてご案内いたします。角館山荘わび桜さんは秋田県仙北市に位置しています。最寄り駅は秋田新幹線の角館駅です。東京からは乗り換えなしの直通で3時間15分。秋田新幹線は全車指定席でグリーン車と普通車があります。新幹線料金の参考価格はこちらの通りです。角館駅からお宿まではタクシーで20分ほど。豪雪地帯のため冬季は2割増し料金で片道4000円前後です。秋田は遠いイメージでしたがアクセスが良好でスムーズでした。それでは料金の発表に参ります。この動画が良かったらいいねやコメントをお願いいたします。秋田県最高峰の温泉旅館角館山荘わび桜さん。真冬の土日に半露天風呂付きの和室に宿泊しました。ミシュラン星付き店監修の美味しい和食の夕朝食2食付き、1泊2日1部屋大人2名の合計金額はおいくらでしょうか？正解は11万8000円でした。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきましてありがとうございました。